吉野正人は現役を引退します。デビューから21年、スピードスター吉野正人が今宵現役引退へ。悔いはないかなと。1980年生まれ、東大阪市出身。もともと野球少年だった吉野。プロレスとの出会いは中学3年生の時だった。たまたまテレビでね、プロレスをやってて、プロレスってこんなに面白いんだって思って、本当にあんなすごいことをね、人間がやるんだと思ってですね。だからその本当テレビの10分15分ぐらいのね、その一瞬の時間で人生変わったわけですからね。夢ありますよね。一気にプロレスの虜となり、2000年9月、ついに夢を叶えプロレスラーに。その後は瞬く間に団体の中心選手へと成長。当時6人タッグが主流だったドラゴンゲートに、中軽量級のブレイブゲート、そして盟友土井成樹と共にタッグのツインゲートを創設。自身も団体内全てのタイトルを獲得。他団体のベルトやプロレス大賞技能賞も受賞した。傍から見れば順風満帆なプロレス人生。しかしそれは突如として発表された。吉野正人は現役を引退します。2017年1月、試合中に首を負傷。日常生活すらままならないほどの重傷であった。仰向けにもなれないし、横向けもなれないし、うつ伏せにもなれないし、次同じことをやった時に、じゃあまたここまで回復できるのかどうかっていう、もう自信もないし。そしてこの怪我の直後、すでに決意を固めていた。引退の決断するまでに1ヶ月はかからなかったですね。できてあと3年だなっていう、なんかこう自分の中での勘というか、自分の体って自分がね、一番よくわかるんで。子供の時から、ずっと野球好きで見てきて、40でなんかこう野球選手は引退するみたいな勝手なイメージがあったんですよ。本当なんか自然と怪我もあってね、状況がもう合ってしまったというか、2017年の時点でやめてれば多分悔いはあったと思うんですよ。でも2017年の自分の中であと3年って決めたので、それでなんかこう悔いがなくなったというか、例えばこれでいつ首が壊れて引退することになっても、もう悔いはないかなと、っていうとこをなんかこう自然に思えたので。もともと目標だった40歳というゴール、ただそれだけではない。あと3年、己の信念のもと決めたゴール。スピードスターが動けなくなったらスピードスターじゃない。その3年っていうのは、今のスタイルができるって踏んでの3年だったところもあるので、もともと負けず嫌いなところもあって、そのこう落ちたなとか、そういう風に思われてまで、なんかこうリングに上がりたくないっていうのはずっと思ってたんですね。もうスピードスターはスピードスターのままで終わりたいと、今のスタイルがあるからここまで来れたと思うし、じゃ自分にそのスピードがなかったら、多分普通の一レスラーでトップも取れてなかったと思うんですね。だそこの信念はなんかこう曲げたくないというか、これはもう完全な自分の美学というか、そういうあれなんですけどね。
スピードスターは最後までスピードスターで。プロレスと出会って26年、プロレスがあったから今の自分がいる。そう、プロレスは人生の道しるべだ。なんかまあ一つ思うのは、まあ、プロレスをやってきて、まあ良かったなっていうのは思いますよね。まあ、何かにこう挑戦するっていう、できない理由をね探してしまいがちじゃないですか。まあ、犠牲にするものもあればもちろん努力もいるし、まあそういったものがいろんなものが重なって本当に夢は叶うと思うんで、夢ありますよね。夢しかないでしょう。そして何より26年前のあの日から一つも変わらないこと。プロレスが好きだからっていう、それしかないでしょう。大変な目に遭いましたけど、うわープロレスやめときゃよかったとか、そういうのはないんですよね。後悔もないし、それが不思議ですよね。まあ、引退してリングから離れることになっても、そのプロレスが好きっていう気持ちだけはねずっと続くと思うんで、ほんまに好きなんでしょうね。走り続けた21年、皆さんと一緒にね最後までプロレスを楽しみたいと思いますね。最後まで走り抜くスピードスターがスピードスターであるために。スピードスターファイナル、いよいよこの時がやってきました。今日は一緒に最高の思い出を作りましょう。吉野正人引退試合、吉野正人土井なるき VS エイタビビーハルク。午後6時13分スピードスターのラストランです。スピードスターファイナル、吉野正人引退試合。吉野、放送席、解説にはこの方にご登場願いました、登竜門校長ウルティモドラゴン選手です。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。校長、もう今率直なお気持ち伺いましょうか。そうですね、引退発表してからついにこの日が来ちゃいましたね。そうですね、思うところは本当にもう言い尽くせない、語り尽くせないとは思います、はい、でも本当に吉野正人という存在、ワンアンドオンリーでもあると思います、はい、2019年にウルティモ選手をここに呼んだのも吉野選手でしたよね。そうですね、そこから時を経て引退は2017年にもう決めていた、あと3年、そんな風に語りました。そしてこの世の中の状況があって、今年2021年8月1日にラストマッチということになった吉野。そしてその傍らにウルティモ選手、はい、必ず土井なる木がいるっていう、これが真実ですよね。そうですね、まあ、最後にこのタッグが見れて、はい、よかったと思います。全く。そして相手が RED、 ここに関しては校長はどんな風に捉えてるんですか。いや、これももう最後にふさわしい相手だと思いますね、はい、やはりその実力という点ではもう何度も何十回も肌を合わせて校長も構想ありましたもんね。そうですね、まあ、引退試合というと、まあ、花をね飾らせるためにそれなりの相手を用意することもあるじゃないですか、はい、まあ、これは本当に、ね、
もう今の現在進行形の戦いですから、はい、まあでもこの辺りは土井の真骨頂じゃないですか。そうですね、なんとも暴走マッスル大暴走。土井ももちろんダメージは積年のものがあるはずなんですよね。そうですね、長期欠場もありました。でも復活、そして他のユニットから誘いもあったんですが、吉野と走っていくことを選んだ。ええ校長、これ見てください。今放送席を見ましたよ。飛びますよ、これは。飛ぶか、いいのか、いいのか。登竜門5期生、そしてどうする。ああ、1回転した、着地してパワーボムを、よーしと変形ネックブリーカードロップでアシスト。うわー、でも顔は普通に歪んでいるように見えます。そうですね、で吉野頑張れ。おお、聞こえているか、スピードスター、究極流の声。いけ吉野、立ち上がりましたよ、吉野。そしてこの手拍子ですよね、拍手。思い出の神戸ワールド、何度も何度も立ち上がりました。もう一度、最後に吉野バックエルボー一撃。エイタクゴー、ハルクがいる。うわー、イスだー、行くぞ。我々のやり方は会話しないというアジテーション。エイタ、カメラに向かっても、あー、吉野ドイナー、こういう時はいつもドイちゃんが助けてくれた。やっぱり来てくれるんですね。そうですね、ドイが奪った。今度はやめてくれと懇願する立場。吉野だ、吉野行け、吉野。嘘、行け、誰だ、フラッシュバックは今まで2度あった。2度あることは3度はない。この土井義に限っては、いや、なんともこっちはちょっとかつてがあるのでひやりとはしましたが、攻撃続きますね。ここからトルベジーノ、さらにバカタルスライディングキック、土井だ、まだハルクだ。スピードスターが、スピードスターであるうちに最後という思い、それをいやいや、まだだ、死んじゃいない。ハルクも蹴りからバックエルボー、走ると、ドイが身代わり、もう一発。吉野の危機には何度でも何度でも、さあファーストフラッシュ。ああ、これでドイがちょっと排除されてしまいますよね。そうですね、ちょっと危ない感じですね。終わりかという声、あまりにも無慈悲に、ビビーハルク、バックホーム、終わらない。吉野正人という静かな一体よ、これが吉野だ。そしてまた最後の最後に吉野正人という名の太陽が昇った。その名はソルナシエンテ。渾身の力、クリアボールへ届かない。
吉野正人うわぁエイトエイト上半身上げてきた。さらに足も抱えて決めてくるとソルダシエンで回もある。もう一度エイト角度を変えてくるボールの体勢なんと。おいやー相手も去るものですね。そうですね、これまだまだ油断なりません。ここでフィニッシュでも全くおかしくなかったわけですよね。そうですね、もう吉野も最後ね意地見せてほしいですね、もうそうですね、その意地という言葉本質ですよね。そうです、なんと今までで一番大きな叫びに聞こえた吉野の方向。え、これはライトニングスパイラルは、うわバックを取る、返す、バンザー急所気味。なんとあまりに危険で受け継いだ側のことを考えてしまうというライトニングスパイラル、それほど危険な技だったんですけれども、それは放つことができませんでした。敵ここでこの急所蹴りですか。なんとちょっとこうタイトルマッチさながらの戦い、もうずっとそうです、開始からそうですもんね。そうですね、この動き、さらにマルクがコーナーから終わりだ、叩きつけていった。ガッチリボールだ、ホールの大声援。しかしその30分、ウルティモ選手こんな長い試合になるとは。ちょっとこれびっくりしますね。いやもうこれは自分がもう想像を超える引退試合ですね。そうですか。そしてインペリアルウノー終わってしまうとか。まだです、まだです、これは気にはいかない。吉野の願い、最後まで見ている皆さんに楽しんでもらおうということですからね。そうですね、吉野らしい試合です、しかしそのらしさを完全に消し去って、存在ごと打ち消してやれた。ファーストフラッシュ吉野、吉野あまりにも最後には強大な敵 RED がこれを食らってしまうと、さすがの吉野も絶対絶対よし絶対絶命インペリアルウノ。まだまだ、まだ2人で一発沈んだか、沈んで終わった。スピードスト32分19秒 RED エイター選手の勝ち。32分19秒のラストランです。目を開かない、開いた吉野正人の最後、知って打ち砕かれて終わりました。ウルティモ校長、はい、今どんな思いでしょうか。やり尽くした感がありますね。これもまた
最後も、最後までスピードスターでした。ここまでやりきったとずっと語っていた吉野だったんですけれど、今日この瞬間もそうだったんですね。はい、そして今見えているのは神戸ワールドの天井、そして放送マッスルの表情か、言葉を交わします。戦いは終わりました。リング上、今痛みのどん底から、いかに何を絞り出すか、スピードスター。おい、拍手だろ。勝ったの俺たちだぞ。走り続け、全てを出し続け、出し尽くし、切られて終わりました。勝ったのはエイタ BB ハルクの RED です。よし、最高やったな。俺はスピードスターとして21年